全日本プロ選手権自転車競技大会、通称全プロ大会は、普段競輪で戦うプロの選手が自転車競技の種目で日本一を争うもの。普段の展開と違ったりとかもそうですし、まあ、やっぱり一競技選手としての顔がやっぱ見れるので、やっぱり貴重な機会だなというふうには思いますね。自転車競技競輪には、去年の競輪グランプリを制した松浦雄二選手や、東京オリンピックの自転車トラックレースで入賞した脇本雄太選手などが出場。高知競輪場で全プロ大会が開かれるのは47年ぶり2回目で、およそ170人が7種目の自転車競技に臨みました。こちらは4人1組で先頭が交代しながら 4km を走るチームパーシュート。このレースに出場した渡辺正光選手の妻直子さんは、子供と一緒に福島から応援にやってきました。パパ頑張れ、パパ頑張れ、一番になって。パパの姿どうだった？かっこよかった。改めてやっぱり生で見るとすごく速くてかっこいいなと思いました。訪れた人たちはプロ競輪選手の迫力ある走りに夢中になっていました。